力強くはっきりと全部ね。本当はもう少し早いかな。これはこれペダル上げても。手を固めて、力を入れて少し固めて、肘を支点にして弾くような感じ。2つという隣同士のパッセージは親指親指で取ること結構いいんじゃないかな。音小さくから音はっきりと差をつけてから、小さい音になったときに輪郭が聞こえなくなるってなっちゃう。
それも親指親指で、そう2を使わない分だけこっち使える、メロディーに使える余裕がもっと増えるでしょ。そう、あのメリハリはっきりね、音色のコントラストを傷つけて弾くよね。次かな。もっとソプラノはっきり。上げないとハーモニーが変わっていかない。でこうずらずらつながらないんだよ。音ソプラノ上げて、そう音を出してから上げてね。そうしないと段差ができちゃう。ソプラノはっきり今までの響かして響かして、
アルペジオよりも、こう音を2つに分けてくれっていうふうにラヴェル自身が言ってる。だって柔らかすぎちゃうね。一番下と上の和音に分けてもらう。一番上とこれ、一番下と和音。これが先先、これが先で、そう、それを素早く。次のバス先、バス先、バスが一つ先、小指だけ先。
タタンタタンタタンこう少し膨らみを表すことを、このワルツの少しリズムを表すところと、場所によってもう少し何か変化があるんだよ。ここにはあまりワルツのリズムの良さってそんなに強く出てなくて、少し多いかもしれない。気をつけた方がいいよ。そうですね。次。そう、踏み替えるときちゃんと上目投げてよ。ペダル一番上目投げて、ね。上げて。そう、一番上目投げてから。そんなに待たない。ほんの少し一休する。
ったりと、ダダダ、この7小節目8小節目だけ別の感じ。焦点みたいになってるけど、うちも音が昨日こっちでやって、これ少し抜けるぐらい、最初のここも。ここじゃなくて。ラタタ。で、少し小さいと。で、ソプラノ抜けないように。
それから左、タタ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 で右に少し装飾音みたいなイメージ、軽く、ランタタタタタタ、あまタタタタタランタカタ。
時々ハーモニー違う音を弾かないように、ハーモニーと実際の音の響きと手の形をよく覚えてて、ペダルによってだいぶ表現が、いろんな表現ができるんで、その辺も